大な遺産をめぐって血塗られた惨劇がついに幕を開ける。この人が、嘘です。その遺言状は偽物です。血縁でもない娘が財産持ってっちゃうわけ？そうよ、泣くにも泣けないわ。何ですって？結婚を拒んだらあなたは遺産に関する全ての権利を失ってしまうのよ。金田一さん、大変なことが起きたんですよ。とうとう別々の人間がハサミとナタを使用したとも考えられますね。探偵さんの助手ですね。誰が殺したの？面白いことしてるわね。遺産を独り占めしようとして殺人を決行した。これ以上殺人が起こるとでも？あなたは犯人をはっきりと見たんだ。よし、わかった。しまった。金田一さん。犯人はあなたですね。犬神家の一族。